ちは、アンダです。痛いワニというおもちゃは知っていますか？こんな感じで歯を押し込んでいき、ハズレを引くと噛みつかれるというものです。口を開けたまま手の届かないところに置いてしまうと、歩いて締めに行かなければならず結構面倒ですよね。そこで今回はリモコンを使って遠隔で口を閉じれるように改造してみようと思います。早速分解して仕組みを調べてみましょう。中を覗いてみると、バッテリーなどは見当たらず、バネの力で動いているようです。口を開ける際にかけた力は、歯車によって向きなどが変換されてバネを引く力に変わります。バネを引くのに必要な力は、フックの法則より引くほど大きくなり、使った力の合計が弾性エネルギーとしてバネに蓄えられます。ここにエネルギーが詰まっているわけですね。歯を押し込むとそのまま下側に伝わり、ちょうど下側にこれがあれば、板を押し下げて、バネに溜まったエネルギーを解放します。これがハズレの歯の挙動ですね。ハズレの歯の位置はこんな感じで乱数調整されるので、毎回ランダムに変わるみたいです。さて、仕組みが分かったので改造して自動化していきましょう。板の先端に糸を巻きつけて、適当な穴から下に出してしまいます。これで糸を引くことでも口を閉じれるようになりました。分解したパーツを組み立てて、分解あるあるですが、元に戻したはずなのにネジが余ることってありますよね。世界の資源問題も解決が近いでしょう。スイッチボットを用意します。これを裏面に取り付けて、糸を固定します。こんな感じになりました。スイッチボットをボタンとペアリングすれば、遠隔で口を閉じることに成功しました。しかし、ワニの口の中に手が入っている時に、誤って遠隔操作をしてしまうと、手が挟まってしまい危険です。そこでモーションセンサーを用意して、口の中に取り付けて、口の中に手があるときは閉まらないようにプログラミングすると、口から離れてください。口から離れてください。こんな感じで安全性を高めることができました。口を閉じます。ご注意ください。これで快適な痛いワニライフを送れますね。皆さんもぜひ試してみてください。ご視聴ありがとうございました。